低レベル格付けチェック。やったー、久しぶり、久しぶり、久しぶりね。どうも、お久しぶりです。はい、芸能人格付けチェックというのがありますよね、お正月とかは。はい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 、例えば100万円のワインと5000円のワインを飲み比べて100万円の方を当てるというのがなんですけども、まあ我々庶民なんでね、100万円のワインも飲んだことありません。そうですね、なんなら5000円のワインですらちょっと高いですから、高いよね、全然いいワインずっとは飲めません。ということで我々庶民の感覚にランクダウンさせた低レベルな格付けチェックをやりたいと思います。はい、視聴者にぴったり。そうですね、失礼です。ありがとうございます。はい、ということで、はい、やっていきましょう。やるぞ。本家、芸能人格付けチェックは、一流から始まりますよね。確かに。一流から始まって失敗したらどんどんランクダウンしていくっていうやつなんですけども、一流の芸能人の方ですか、はい、皆さん一流じゃないですよね。まあ一流、YouTuber の一流とは言えないからね、いますから、いっぱい。まあ、せいぜい三流ぐらいだと思いますので、二流行ってないかまだ。おっしゃる頑張ろう。三流始まりという。三流からスタート。しょうがない。ここはもうトップ。どんだけ頑張って。三流以上は用意されてない。用意されてない。三流、四流、五流でそっくりさんで映す価値なしとかね、どんどんランクダウンしてます。はい。じゃ消えるってこと？映す価値なし大丈夫？全部不正解だったら消えます。そんなことできんの？そんなことできん？あれどうやってんの？できんの？あれ合成だよね。あんなできんの？やってもらいましょう。すごいよ。めっちゃ変だよ。あれさ、ね、椅子離れてるからさ。あ、でも荒くなら低レベルだ。低レベル編集じゃない。低レベル編集も低レベルだ。低レベル。これはしょうがない。5問用意しました。なるほど。まず最初のチェックは、はい、ウーロン茶です。ウーロン茶、はい、いいじゃない。これ結構飲んでるもんね、僕らもね。で、当てていただくのは、サントリーのウーロン茶、500ml、160円です。いいじゃん、いいじゃん、普通のね。で、安い方はダイソーで買いましたウーロン茶、これが 500ml が2本で110円。安い、なので1本55円です。だいぶ違うんだ。これは分かります。これは分けるかな。これを飲んで当てていただきます。なるほど。はい、ということで、まずは A のウーロン茶。 A のウーロン茶、はい、どうぞ。これは分かるんじゃないかな。よき飲むから。ウーロン茶だ。はいはいはい。おー、そうね、風味を、風味を覚えてますか。普通って感じ。特に言うことはないぐらい、はいはい、普通のザ・ウーロン茶ですね。まあ、どっちも普通のウーロン茶。分かりました。はいはいはい。はい、あれ、あれ、なんか色が、色がちょい違う気がするね。違うか、こっちの方だろうね。たっぷりだな、これ。匂いは面白い。はい、いただきます。 B のウーロン茶です。はい、うん、あれ違うね。意外とだな。でも違う、全然違うね。違うけど味は違いますね。口に最後残る味が違う。え、どっち、これでもどっちが良いとされるのかっていうのが、そうやろうな、分からない。サントリーのやつでしょ、あの一番ベタなね。そうです、絶対飲んだことはあるはずだから。確かにな、飲んだことはある。そう考えると、そうか、そっちを当てればいいんだもんね。なるほど、OK。 じゃあいける、じゃあいける、いけるいける。はい、じゃあ部屋を選んでいただきます。アルバさんから。わかりました。はい、じゃあお願いします。あっちでしょ。はい、飲み比べたんですけど、後味がちょっとこう、 A の方はこう後味がエンってなんか残る感じがしたんですよね。で、 B はちゃんとなんか渋みみたいな旨味が残ってたんで、僕は B の方がいいと思いました。それではお願いします。はい、で私ですけども、まあ、かなりやっぱ味違いまして、 A の方がすっきりで、 B の方になんか渋みっていうんですかね、ちょっと味濃いなっていう感じがあって、で、いつも飲んでるのはサントリーのやつは A かなって感じしました。なんでもここはもうシンプルに A 開けます。いるか、あれ、え、やばい、ちょっと怖くなってきた。大丈夫かこれ。やばい、うわ怖っ、これ、やば。はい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 、これ簡単でしたね。やっぱ1問目なんでね、こっちにみんないると思います。おお、いや、そうですよね。あれ、あるかいないですよね。これね、味は B の方が好みだったんですね。後味のほろ苦さというか、苔感が
好きだったんですけど、よく飲むサントリーのがあんなだったかなっていうのがちょっと自信ないんで、 A の癖のない方がみんなに受けるサントリーだと思います。おーそうよね、ですよね、普通に考えないぞ、まあ、思ったのはね、 A のがウーロン茶っぽかったんですよ、色は薄いけど。でも B だと思ってます、なんか味意外と A が美味しかったような気がします。でも B がサントリーだと思います。いきますよ。よっ、え、加藤さんマジで涼しい。さあそれでは発表させていただきます。まさにこのために作られたかのような。正解はおばあちゃん。おばあちゃん、よっしゃ、おめでとうございます。いやそうだよね、こちらが正解です。そりゃそうだよ、ね、そうだよ、ね、B は苦いもん。いやそう、明らかだった、明らかに苦いもん。めちゃくちゃ簡単だもん。こんな分かれるか、見ませんね。誰誰 B 言ったの。ちょっとこっち行ってみましょうか。はい、ウロンちゃん、まあ、そこは残念でした。うわくっさくっさ、おいおい、やめたくはないですよ。全然ですでしょ、飲むわ。なんで B の方が濃かったじゃん。B のが渋くてさ、 A の方がウーロン茶の風味があった、ね、そうよ、B はちょっとほうじ茶みたいだったから、わざと消えようとしてる、しないしない、しないしない。はい、ということで加藤さんとアルファさんが4流になっちゃいましたね。いやー、チクった。全然苦かったわ、 B は、うん、いや、え、苦い、苦かったよね、 B の方が苦い。いや、苦いが分かってて、それがうまいって感じちゃった。それがウーロン茶じゃん。それがウーロン、悔しいな。それでは続いてのチェックに参りましょう。はい、続いてのチェックは自転車のベルです。え、なんそれ、え、急に自転車のベル、ベル当てていただくのは、はい、1個360円の自転車のベル、安い方はダイソーで買いました110円のベルです。そんな変わんなくないか。あるの違い、超安いからな。それは違いあんの、違いあんのかな。これは目をつぶっていただいて、はい、音を聞いて、音ですごい、音なら任せてください。なるほど、僕、ね、作曲とかしてるんで。うわー、分かるかなこれ。僕もね、よく治安悪いとこはよくいるんで、うん、ベルされるから、ね、いっぱい聞いてる慣れが安い方の、別に方の、安い方が分かんのかな。分かりました。逆を行けばいいんじゃないですか。 A のベル、はい、はい、じゃあ5回鳴らします。5回、はい、はい、おお、知ってるよねこれね。何回かやることでこうあるね、ちょっと前から鳴ることないからな、怖いな。怖い、今もう目の前に、ね、目の前に今自転車来た、怖い。続いて B のベル、うわ、はい、いいですか。とは全然違う、全然違うな。目開けていいですか。はい、開けていいです。全然違う、違うけど、どっちがいいというね。上等ってどういうこと。注意を促すものですから。どっちがいいとされるのこれ。こんな質っていうか思想の違いか。だってね、実際安い方が交通安全上いい音かもしれないわけですから。いや、どっちなんだろう、マジで分からんこれ。マジで分からんけどなこれ。大きさはでももう分かったな。大きさって、そんな、もし、ね、ちょっとね、大きさの違いがあるとすればこっちが大きいだろうな。なるほどね、うん、はい、それではアルファさんからお部屋を選んでください。むずいぞ。A の方が低くて B の方が高かったんですよ、音がね。で、 B の方が綺麗な音で A の方が不協和音が混ざってたんですよ。で、注意を促すなら僕は不協和音が入ってる方がびっくりして振り向くんだと思うんです。なので不協和音の入ってる Aに決めました。頼む、祈りです。さようなら、また来週。はい、私ですが、これどっちが
高いのかっていうのがめっちゃむずいと思うんですけど、 B の方がなんかこう優しい音だった。で A は結構キーンってこう耳にくるような結構でかい音だったんですけど、まあ、役割を考えるとよりでかい音の方がやっぱこのね危ないよっていう、危ないよってやっぱりいっぱい言えるわけですから、もうここ素直に大きい音 A に行きます。頼め。びっくりそうよね。びっくりしそうよね。というわけでね、いやこれめちゃくちゃ難しいんだけど、音の違いは分かったけどね、でもちょっとなんかやっぱ聞きなじみのある方がやっぱ普通の方なんじゃないかなというところで、こっちに行かせていただきます。おお。で、私はやっぱりあの必要以上にがならないおしとやかな B が高いベルなんじゃないかなと、そっちにかけようと思います。みんないるでしょう。えいえ、ええ後半の方が B の方が綺麗な音がしたんですけど、綺麗な音がしてるってことはある程度統一されたもので、300円の安いっすから、やっぱ昔ながらのそのチャリっぽいジャリジャリジャリっていうこのね削るような音で言うとやっぱ A なんじゃないかなと、300円ぐらいするのって、なんで A 行ってやると思います。おおおお、そうだと思いますよね。そうよね、高いやつじゃん。はい、それでは正解発表させていただきます。正解は音楽方でしかないからね。危ねー危ねー、ついついベル鳴らされても続けないんすよ。一人いませんね。ツルッツルッてそりゃそうなるわ。逆にそうなるわ。注意されろ。かわいそう。逆にもなるわな。かわいそう。そうや、ストレさんさんが落ちてしまいました。いやー、こちらが落ちてしまった。こっちが高い A だ。はいはいはい、安い。高いっつっても安いからね。まあでもこっちの方がやっぱね、ほら、いいね。いや、全然違うもん。全然違う。が可愛いけどな。可愛くちゃ。可愛いなっつって引かれちゃう。音量がもう全然ちゃんと気づくわ、こっちの方が。よしよしよし。おっしゃー。はい、うん、では続いてのチェックは、はい、熱さまシート。あー、わかる。安いやつとね、あるね。はいはいはい、熱さまシート、うん1枚あたり約62円。うんうんうん、安いね。で、安い方が、こちらもダイソーで買ってまいりました、はい、ひんやりシート、うん、これが1枚22円です。だいぶ違う、だいぶ違う、はい、3分の1なんだ。ただこれ見た目でちょっと分かっちゃうので、はい、そうなんだ。目を閉じて貼ってもらって、はい、何してる。なるほど。で10秒、10秒あ、いかに熱奪うかっていう話がですね、ゲルの高さ、ゲルのか。はい、では A から貼ってもらいます。はーい、アルファさんから。はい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 、冷て、はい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 、ジュジュジュ、触っちゃダメね、これは。あ、触っちゃダメ、おでこだけ、おでこで感じ、わわわわ、おでこで感じ。おひょ、おひょ、グーフィー、おひょ、熱さまシートグーフィー。あー、これどうだろう。あー、わかんないな、これ。10、あー、冷たいは冷たい。6、わかんのかな。4、あ、3、2、1、はい、終了。だから何これ。わかるのかな。いやいや、でも分かった分かった分かった、ちょっと分かってきたぞ、分かってきたぞ。はい、はい、はい、比較だもん、確かに比較だもん。比較はある。次、逆から貼っていきます。あ、はい、あ、逆、あ、そういうことね。確かに B ね。じゃあいきますよ、はい、B の、はい、冷え冷えシート、うん、はい、おお、よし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 。ちょっと待って、分かんないんだけど。何これ。え、マジ。おお、え、同じだ。同じじゃないか、これ。はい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 。いやいやいや、違う違う。え、マジで。違う気する、違う気する。6、5、違う気するわ。
本当3、2、1。はいはいはい、なるほど、はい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 、いや、これどっちだ、はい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 、でも今これわかったな、剥がされた時の感触違ったな、なんか違いはありますね、これはもう明らかですよ、これはもういけるわ、はい、それではペアをやってください、はいよ、結構違って冷たかったのが A でした。これはもうだからシンプルに熱を奪うということで A でいいと僕は思います。それではまた来月。はい、難しいね、難しいけど、なんか B のシートの方が全体が冷える、なんかまろやかに冷えるみたいな優しい冷やし方で、 A は結構キンってちょっと頭痛くなる感じがあったんですよね。ってことは B の方がまあ結構いいやつなのかなっていう気がしたんで、もう B でいきます。わかんないけどいるかな、あれ、まあ、分かれるかな、これはでも分かれるかもしれません。はい、これはもう簡単でしたね。やっぱね、こっちの方がね、なんかねわざとらしかったんですよ、すごいなんか冷たさみたいなのが、こっちの方がなんか綺麗にピタッと張り付いて、なんかじんわりなんかちゃんと持たすぞみたいな、多分この使用時間の違いがあると思うんで、こっちの方がねいいやつだと思います。いるでしょう。おーい、そういうことですよね。いや、そう、さっきなんか変な裏を書いてあえてで B 言ったらダメだったんですよ。で今回は A に対して B の方が肉厚というか、なんだろう、うどんで例えるとさぬきうどんみたいな、剥がされる時にね腰を感じたんでね、あれは結局いいシートの証拠なんじゃないかと、ということで B いきます。おーし、いや、そうよ、そうよね、そうですよね、そうよね、ちょっとよく分かんなかったんですけど、こうつけられた時と外された時の厚み感が、A のがあったのかな、 B のが薄かったような気がします。正直よく分かんないです。え、このパターンまた、マジか、こんにちは、はい、それでは発表しまーす。正解は選んだ、よかった。おい、マジか、キンキンに冷やついてるわ。ソファーも青くなっちゃって、ね、B の方がまろやかにさ、何まだまろやかっていらねえよねえよ、そんな冷てほうがいいだろ。はい、ということで正解はこちら、全然違うじゃん、粒入ってる、これ何この粒、粒じゃん、冷え冷えの粒が入ってる、熱魂、粒入ってるなら言ってよ入ってるよ、熱魂、粒入ってたらもう違うわこっちの方がなんか上品な感じ、そうそうそう、上品さいらんねん上品な、長持ちしそうな気がした、こっちの方は絶対肉厚ですね、こっちのがね、そうですね、厚みも違う、あ、やっぱそれだけか、そうか、もうパーフェクトないじゃん、確かにね、うわ、恐れ山がすごい、恐れ山が落ちてってるね、だせー、ここで巻き返して3級に戻りますよ、これパーフェクトむずいな、低レベル、ね、はい、うん、では続いてのチェックは、はいよ、からしです。え、からし、からし当てていただくのは、はい、僕がさっき買ってきた新品のからし、うん、賞味期限が2025年4月、うんうん、で、もう一個が家にあったからし、うん、賞味期限2023年12月、え、切れてんじゃん、切れてます、切れてんの、食わなきゃいけないの、え、じゃ食わなくてもなんかその匂いとかで、いや、わかんないいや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 、まあまあ賞味だからね、そうそうそう、ね、食べてもいいですけど自己責任じゃあ同じ種類のからしではあるんだ、全く同じ、えー、わかる
るのかなこれ。時間経過で質がどれぐらい落ちてるか、ね、賞味期限が切れてるって。でも風味が落ちてるってことよね。かもね。まずこちら、はい、A のからしです。なんだこの練り方。なんだこれお前。適定じゃねえ。これをみんなでちょっとずつ。え、マジかよ。A レベルすぎるだろ。A レベルかこれ。箸も3本しかねえし、割って1本で食いてる。すごいね。悲しいこれ。一緒なんだもんね。一緒なんだもんな。鮮度だよな。鮮度。変わんのかな。汚すぎるだろこの絵。おい。俺たち四流。お似合いですよ。なられちゃんの家来みたいな。まだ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 ですけど。やっぱ日本じゃわかんない。いただいちゃうかな。はい。匂いはそんなしないな。鼻にくる。鼻にくるね。これ重要なの。なるほどね。これが A。はい、続いてこちらが B のからしです。お？そうだよね。そこだよ悩むかな。見た目どうなんだろうな、これはな。いや、どうだろう。匂いはもう。いただきます。いただきます。え？全然違うんだけど。違う。あー！めっちゃ早くない？ちょっと言っていい？カレー、カレー、カレー。あー辛っ。え、すげえ早い。すごい辛くない？全然違うわ。なんかね、すぐ来る。違うのは分かる。スーンが。はい、はい、いや、どう？はい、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 分かりましたか？オッケー。ではお部屋を選んでください。はいよー。なるよね、なるよね。しっかり食らっとる。しょうがない、しょうがない。カラシだけ食わされたらしょうがない。はい、もう賞味期限の切れた調味料なら任せてください。あの、新しい方の方がやっぱ辛みが強い。で、あと香りもとかもね、強いんで、それは僕 B だと思いました。すごいフレッシュな、ね、感じがしたんで、僕は B が新しい方だと思いますね。来世で会いましょう。はい、まあ、両方ね、からしとして美味しかったんですけど、 B の方が刺激の成分がすごいあった気がする。もうツーンってきちゃう。で、 A はなんかちょっと甘いぐらいの感じもあったんですよ。だからだいぶ成分が落ち着いてくると、もしかしたらああなるのかな。なんで刺激成分が残っていた B にします。いや、そうね、そうよ。そういうことですよ。 B の方がすごいツーンってきたんだね。そうね、やっぱね、すごい早かったんですよ、こっちの方が。で、早い方が鮮度がいいってことなんじゃないの、さすがにね。辛さがね、落ちてくんじゃない、どんどん保存してると。だからこっちが新しい方だと思います。おー、そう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 、そうよね。安心してきた。さすがにそうだよ、刺激ね。2連続で外したんでね、冷えピタで頭冷やしまして考えたんですけど、 A の方が明らかになんかいろんな味があったね。で、 B の方は辛さだけがピュッとくる感じで、この A は雑味なんじゃないかなっていう気がしたんです。 B の方がシャキッとしてるんじゃないかなっていうことで B に行きます。あー、やっぱそう思うよね。みんなこっちか。よかった、よかないんだけど。まだわかんない。まだ B の方がすぐこのツーンとかくるんですよ。ただ風味がね、そんなになかったんじゃない。A の方がからし味が来てから、その後ツーンとくるっていうのが賞味期限の風味ということなんじゃないかということで、初めて食べた A にいきたいと思います。マジで。はい、それでは発表いたします。正解は、やっぱそりゃからしの味はね、はい、B なかったですから、逆にツーンしか、はいはい、じゃあ B よかった。いや、そうでしょうよ、これはびっくりだ。いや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 、からしの味もわからんのか。え、君ら、えー、まだいっぱい出るんだ。いっぱい住んで、ここにはいっぱい住んでるんだ、まだこの森は守らなきゃいけないな、からしがわからん森は。はい、ということで答えはこういうことです。マジか。そりゃそうでしょう。
ツーンとするのが時間経ってるんだからしてそうですね、風味がないじゃない、味が風味はなかったいや、だからなんだよえ、何それ甘みすら感じたあ、何それだからそれがだから、電気鉢の冷蔵庫のなんかいろんなのが詰まった香りだプラズマクラスターそういう意味だだったのか。俺ぐらいは俺ちょっとショックだわ。ね、むずい低レベル格付け。私の得点がやばいぞ。これやばいよこれ。最終問題間違ったら消えちゃうよ。確かに。それさ。消えちゃうよ。おいら消えちゃうよ。消えちゃう。はい、では続いて最後のチェックです。よっしゃ。よし。最後のチェックはクラッカー。クラッカー。クラッカー。味ならまあ。分かるで食べるやつパーティーのあーこっち鳴らすこれ鳴らそっちこれどうやるの僕らはこれです当てていただくのは、はい、5個入り510円、うん、つまり1個あたり102円のクラッカー結構高級だな、うん、安いのがダイソーのクラッカー、うん、3個入り110円、うん、なので1個あたり約37円ですねだいぶ違うでこちらが、パーテーションの後ろから僕が鳴らすので、はい音と飛び出た中身を見て、すごい、はい、はい、ではまず A のクラッカーから鳴らしていきます、うん、はい3、2、1おーはい、おなんなんなんか面白い特殊性癖みたいで面白いはいはい気持ちよかったですねはい、続いて、はい、B のクラッカー、はい、デパチのクラッカー見して、はい、3、2、1もう明確に違うことが1個あったよね今ねあったあったあったこれはさすがにじゃないか、はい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 、毎回言ってる気がするさすがにってあれ、マジかどう取るかねあれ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 違いはあったね全然違ったよね音量はあんま変わんなかった、ねうん、じゃあアルマ君、はい、いやーはい完全に違うことがその中身がセパレートしたかひっついたままかだったんですよで B はひっついてたじゃないですかでそっちの方が多分ひっつけるコストがある分高いと思うので僕は B だと思います。私なんですがむずいなー B は離れなかったっすよねクラッカーのあの紐はで A は離れたんだけどなんかこの軌跡が飛ぶ軌跡が A の方が綺麗に映ったような気がするんで A の方うーんいやでも B がくっついてるから高いみたいなこともあるんだけどいやもう綺麗な方を選びます A うわ分かれたこれねやっぱ B の方が多分くっついてるんですよ中といちいちそんなことを安い方がするかなって片付けやすいようにだからしてるんですよ B の方がで B の方がこのパッていくのも綺麗じゃなかったくっつけた上でこの綺麗っていうのを保ってるってことは高い方だと思いますつまりこっちふんそういうことそうだよねそういうことそうだよねそうだよなこれはもうこれ以上は失敗できませんなのでもう本当にてらいなく A は飛び出たあのおかずがなんかポロポロポロって感じでね出ていってたんだよ B はそのテープが本体につながった状態でピュッていってたんであっちの方が綺麗じゃないかとだからもうこっちだろうとそれだけですはいおあえあ僕らからすると不安かもな確かにいやこれ難しかったんですよね飛距離が A のが出てて B のがまとまってて負担も飛んでなかったですよね A はなんか負担もなんかも飛んでたんでどっちの方がいいのかって言ったら A の方がいいんですよ結局飛距離が出てバーンって盛り上がってるみたいな天井までもうバーンとか行くとかねあー難しいですねこれはどういうかがでも A かな飛距離は大事だと思いますはいおおマジかまたかよさあ発表します高い方のクラッカー正解は
はい、言えましたね。やったー。やっぱなんだこの正解の割り振り。確かにそう。いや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 。あらまあ。消えた方が面白いだろう。そりゃそうなんだけど。それはそう。カチャいいのよカチャ。はい。ということで、はい、こちらが安い方、ね。安い方。こちらが高い方。あ、そうなんだ。見た目はもう分かんないな。ド派手クラッカーが高い方が、でも離れて遠くまで飛ぶのがいいんじゃないの、ね、ド派手クラッカーめっちゃ手前だったよ。片付けやすいから、片付けやすさで言ったら、片付けとか言ってたらむしろ散らかる方がなんかね、なんかね、わーって、いやいやいや、あれが片付けんの、あーすぐ片付けちゃうんすねっていう、もうすぐもうこんなの出方も汚くなるし、ブリリオン、そう、いやいやいや、ブリオリオン、いやなんかひらーってパーン、これもう一回やってみたらいい、これいい、ここで、じゃあ A ね、 A ね、はい、じゃあ A いきますよ、ほら高い、ほら高い、飛距離が、こっちね、こっち低かったんだよな、ほらほら、いや、こっちの方が助けやすい、これスーって、いや、もう終わっちゃうんすかーって、ほら、もう寂しい、便利便利、こういうの残った方が、こういうのがあるのがパーティーじゃん、パーティー、すぐ片付けてさ、これ氷氷でこれ、寂しいね、やだね、ということで、全問終了しました。はい、結果は、はい、加藤さんと中田さん、有馬さんが五流、ああ、本物である、恐れ山さんと原宿さんがそっくりさん、つまんねえな結果が、団子じゃん、何だよこの結果、誰かは両極に行こうよ、どっちかにしてくれや、動画としても低レベルで、なんだよこれ、韓流維持できるかみたいなさ、本当五流なんだ俺たち分相応だもん、この盛り上がらなさ、優勝とかもないし、ないしさ、映す価値なしにもならないし、ならないし、ひどすぎもせ、どっちかだろ、マジでむずいこれ、むずい、いやむずい、めっちゃむずい、はい、ということで皆さんも低レベルな格付けやってみてくださいなんでだよそして低レベルな我々を応援してください、はい、よろしくお願いします。次はパーフェクトに来たい、煙とからしの匂いがすごい煙たい、胃が変になっちゃう、何がある、何がある、障子の向こうに何がある、何がある、何がある、障子の向こうに何がある。おもころチャンネル、次回もお楽しみに。